と遊ぶの初めてだから。二人の街を歩くの嫌すぎる。任せた。よかったラスクの杖。はい、重い。かかってこいや。今日妹嫌すぎる。このマーケット通りにはここにしかない有名な遊び場がで、当たり前だろ。また来ましょう。次は妹も一緒だ。竹竹バッブン。そしてあんたがお守り役ってわけでたまたま通りかかっただけだ。こっちから汚え笑い声が聞こえたんだ。これはこれだ。ソード系神格者レインエイムズ。ウォーターマドルの命を受けたオルカ領監督生マーガレット・マカロンの魔の手が迫っていることを。それじゃあすごろくしちゃうぞ。本当に知らなかった。